こんにちは。こんにちは。今日は大輝先生と、あゆ先生と、ゆめか先生で、体操以外で勝負していきたいと思います。今日は、お絵かき対決。ではまず1問目からいきましょう。1問目のお題は、あ、出た、カートくんです。出たカートくん、カートくんか。毎日見てるもんね。毎日見てるからな。いきますよ、はい、よーいスタート。よしスタート。うわ、まあ、結構難しいかもしれない。ちょっとやばいぞこれは。でみんなの T シャツの後ろに書いてあるもんね。あでも結構いけたかもしれない、うん、待って待って、もらってなきゃ。できました。早い早い。あゆ先生頑張れ。ちょっと待って、ちょっと待って、あゆ先生、あゆ先生頑張れ。できました、できました。おでは、まず誰からいきますか。じゃあ、私からいきましょう。あゆ先生からいきましょう。はい、はい、私が書いたカートくんはあ、かわいい。こんな感じなんですけど、足と手の違い。足だけ細いスリムですね。あ、いいですね。足スリムタイプのカートくん。特徴は掴んでる気がします。ここ私のポイント、ここがポイントどこですか。頭、頭、頭のこのちょんちょんちょん、頭のちょんちょんがあったなと思って。ああ、カート君ってあれ側転だけど、これ手ついてる。手頭より下にあるけど大丈夫。大丈夫ですか。ちょっと潰れちゃうかもしれない頭が。あでも上手。はい、こんな感じです、うん、上手。では次どっち行きますか。はい、ゆか先生。はい、いきます。ただ、お、かわいい。どうですか。かわいいですね。これポイントはどこですか。ポイントはでも前髪の、ここ前髪だったんですけど、ちょっと違いましたね。ちょっとなんかガタガタガタしてる。ちょっとフォークみたいになってる。フォークみたいな感じで。そうですね。でも肉ついてますね、足も手も。あ、確かに肉ついてる、はい、側転は意識して書いてます。確かに頭より手の方が下にあるから、ちゃんと手つけてますね。ありがとうございます。最後、大輝先生お願いします。僕のカートくんはこれです。顔がすごい違う、2人と。どうですか、上手です。かわいい。ポイントはやっぱりこの可愛らしい前髪と、この笑顔で笑ってるこの口がポイントです。口かわいいです、はい、目もクリクリで、うん、大きい。正解が気になります。正解はああ、あ、目が縦長なんだ。目が縦長で、口も大きめなんですね。口大きめですね。あ、足丸いですよ。丸いな。あの意外と髪の毛四角いですね。髪の毛四角いんだ。髪の毛四角いけどフォークみたいではない。フォークみたい。誰が一番近いですかね。誰が一番近いですか。ちょっとそれさん、どうですか。それさん、ゆめか先生。おお、ゆめか先生。嬉しい。続いて2問目お願いします。2問目は体操選手です。あ、難しい。体操選手、何でもいいですか。何やってるところ、何にしようかな。幅が広いです。幅が広い。どうしようかな、難しいな。何をしているところかですね。では、はい、みんなで書いていきましょう、はい、よーい、スタート。スタート。どうしよう、器具からどうしよう。難しいな、ね、人、棒人間はありですか。なしかよ。やばい、やばい。もうやばい。どうする。大吉先生静かだな。いや、集中してます。
一つのことにしか集中できないタイプです。レオタードの可愛くしてレオタード、そんなところまで書いてるんですか。そうですよ、できました。早っ、早いな。もう難しい。よし、いいんじゃないですか。はい、終わりました。終わりました。では誰から行きますか。私から行かせてください。私から行かせてください。はい、先生お願いします。お願いします。私が書いた体操選手はただんでん。お飛び箱をしてで楽しポーズを決めている、いいですね、人かっこいいですね。かっこいいですよね。ポイントはどこですか。飛び箱です。飛び箱、これ飛び箱って分かりますもんね。ちゃんと 1,2,3 って書いてあって、高めの3段で、高めの3段、調整して飛びで終わった後という感じ。いいですね、ドヤ顔が。ドヤ顔です。ポーズも決まっていいですね。飛び箱ってあったっけ。いや、そうなんですよ。ないですね。え、そういうことですか。体操選手、体操選手ってあれ競技してる選手かと思いました僕は。あ、そっち。そうですね、体操やってる選手って跳馬じゃないと多分ダメですね。あ、お、付け足しました。跳馬、あれ先生の跳馬どうでしょうか。お、なるほど、いいですね、跳馬。跳馬、お、跳馬わかります。わかりますか。でも跳馬です。跳馬こっちに逆向きで、あ、行く前ってことですかね。行く前にポーズするって。行く前の返事終わった後、返事終わった後に今から頑張るぞのポーズ。そういうことですね。はい、大丈夫です。はい、では次私行きます。ゆか先生、ダダン。お、かわいい。平均台ですか。平均台で、はい、平均台です。私が平均台好きだったので平均台で大ジャンプをしている様子を描いてみました。ポイントはどこですか。ポイントは180度以上開いているところです。減点のない大ジャンプだと思います。美しい実施ですね。はい、はい、ちょっとつま先が伸びていないところがちょっと書き直したいポイントではあります。つま先までじゃあ次は書けるように。はい、はい、大吉先生はいいですか。続いて僕は最後はこれです。上手、大吉先生すごく上手。これは鉄棒で離れ技をした後にパッて開いて持ちに行くところです。あ、すごい上手、すごくわかる、伝わります。うまいな。ポイントは本当はこのつま先まで伸びてるのと、うん、あとはこの伸身のこう綺麗にピュッて開いてるところです。あと、あ、すごい、ワイヤーも付け足してみたんですけど。ワイヤーちょっと多くないですか。え、そんなことないそんなことないんですけど、逆に分かりづらくなっちゃいました多分。すごい上手です、大吉先生、うん、ありがとうございます、はい、じゃあ、ソレンさん、これは誰が一番上手ですか。一番上手なのは大吉先生。やった。ただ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 夢香先生のつま先が伸びてないので 0.5 点マイナスで。あ、さっきの1点がそう、今 0.5 点1点0点。うわつま先。では続いてのお題は飛び箱を飛ぶゴリラです。初めてですね、初めて描きますね、はい、これは想像です。ゴリラを描けるか、ゴリラを描けるか難しい。いや、どの角度で行くかっていうのも、あ、大事ですね。いやー、そうですね、正面からか横からか。逆に後ろとかも可愛いと思いますか。後ろ、後ろがお尻、ね、お尻プリッとしてこう足ピンってなってる。ああ、それも可愛い。じゃあ、まあどの角度で描くかは人それぞれってことで、はい、よっしゃ、楽しみにしてもらおうか。また描き始めますか。はい、スタート。どうしようかな、立てていこう、一番狙いに行くんで。そろそろ一番宣言ですか。そろそろ一番狙いに行くんで。ゴリラって耳ありますよね。それはそう、どうだろう、それはどうだろう、
独り言が多いって言われるんですよ、すごく多いですね多いですね、大木先生も多いですよ。いや、独り言多くないねってよく言われますそういうこと言われます。ちょっと猿だな、間違えた、お猿さんだな、間違えた、どうすればこういうことになるかな。あゆ先生、あゆ先生大丈夫ですか、あゆ先生大丈夫ですか、もうダメだ、途中まで調子良かったのに終わりました。私は優勝狙いに行ってるんで、お、これはいい感じにできましたはい、誰からいきますか。では私からいきますお願いします。ただお、かわいい、ちょっとお猿より 足めっちゃ広い、お猿さんよりのゴリラになっちゃいました。お猿さんよりポイントはどこですか。ポイントはさっきつま先で限定されたのの足、すごく綺麗に描いてみました。お、でもちょっとゴリラは体がでかいのでお尻をついちゃってるけど頑張ってるよっていうテーマで本当に挑戦っていう、はい、最初から本当にそういうテーマでした。ああそうですね、つ、はい、いちゃったんじゃなくてもう最初からつこう、そうですね、ゴリラを、はい、足ちょっと細く、あ、題名挑戦、挑戦です、はい、なるほど、挑戦、いいですね、どっか飾ってありそうですね、教室に飾っておきます、題名まであっていいですね。次は、次、じゃあ僕いきますか。大木先生、僕これ結構自信あります。僕が描いた飛び箱を飛ぶゴリラはこちらです。上手に、これでいい肉が、違う違う、どうですか、これゴリラ、これゴリラですか、ゴリラじゃない、これ仮面をかぶった、これゴリラじゃなくないですか、ゴリラじゃないですか、そうですけど、なんかスーパーマンチックな、ポイントはどこですか。ポイントはやっぱりこのムキムキの腕ですねめっちゃムキムキ腕の、これは前髪ですかね、これはあのドンキーコングとかでよくこうポコンっていうやつあるじゃないですか、あれをちょっと意識して書いてみました。すごい、でも8段飛んでますね。8段も高い飛び箱で、はい、8段ゴリラだったらいけるかなと思ってゴリラの運動神経だったら8段いけるかなと思って。前のめりが得意そうですもんね、ゴリラは。前のめり、開脚跳びの。確かに走るときはどちらですかね、二足歩行ですか。走るときは、走るときは二足歩行。あ、速そう、速そう、はい、速そうです、すごい上手です、はい、ありがとうございます。じゃあラスト、私の続いては自信作、ちょっとなんか自信作、すごいものが見えてしまった。ででーん、おぉ独特個性的ですね、独特、嘘だ、え、これポイントはどこですか。顔、顔、これはどういう表情、どこが口ですか、これ鼻ですか、口おぉ、どういう、おぉって言ってる感じ。いや、なんかやっぱゴリラって頭ね、ちょっとツルツルなイメージあったので、確かにそうですね、もうくるってしてあげて、でキュッてちょっとハートチックな感じで頑張ってるよってして、あとやっぱちょっとこのムキムキ具合ちょっとムキムキさせて、確かにちょっと一回り大きい感じが、肩幅大きめに、ああいいですね、描いてみました。足の短さがすごく可愛いです、個人的に。手が長いけど足がすごく短いところが可愛いです私は以上です。これ自信作、自信作、自信作、じゃゴリラ、ゴリラっていう観点で見てください確かにゴリラ、それそうですよね、ゴリラですか、ゴリラです曽根さんの描いたゴリラが飛び箱を飛ぶところ、はい、一番ゴリラが飛んでる風に見えるのは大輝先生、やったやった、夢か先生とあゆ先生はちょっと座ってる感がね、あーいい、浮いてないかも、やっぱこの躍動感が、そう、躍動感が重要よね浮かせるのが大事だったんですね、浮かせる、確かにいつも、では最終問題いきます。最後の点数は3点です。わ、逆転の、いやー逆転されるかもしれないから、頑張るしかない、圧倒的な絵を描くように頑張ります、いきましょう。ではお題お願いします。あ、お、お題は隣の先生です。大輝先生は夢か先生を描きます。夢か先生はあゆ先生を描きます。あゆ先生は大輝先生を描きます。あ、楽しい、夢か先生、可愛く描いてくださいね、可愛く描きます、はい、お願いします、可愛く描きます、頑張りますではスタート、もうあれしか出てこないんで、あれを描きますね、
あれって何ですか。大輝先生 の自己紹介の得意技を。ああなるほど、見たことある人は来てるかもしれないけど。自己紹介あかん、足めっちゃ太くなった。大輝先生でも筋肉ありますけど、ね、いやいや足はそんな太くないですよ。バットがあってつま先が。できました。来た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 ぞ。できました。できました。皆さんできましたか。はい、できましたよ。じゃあ誰から行きますか。ゆめか先生、僕、あゆ先生の順番でいきましょう。はい、じゃあまず私からいきます。私が書いたあゆ先生はこちらです。お、かわいらしいですね。どうですか、かわいらしく。個人的には結構かわいく描けた気がするんですけど。どうですか皆さん。どうですか、いけますか。あゆ先生はこう顔がすごくちっちゃくてフェイスラインが綺麗なので、そこをちょっと強調して。いいですね。描いたのでやっぱ笑顔ですね。小顔ですね。教室の笑顔がとっても素敵なので、そこを表現してみました。いいですね。ちょっとまあ髪の毛がなんていうんですかね、難しかったですね。はい、では次、僕、ゆめか先生を描きました。僕が描いたゆめか先生はこちらです。どうですか、がっしりですね。どうですか、がっしりしすぎてる。漫画に出てきた。ポイントはポイントはやっぱゆめか先生といえばこのキラキラな目なので、やっぱ目をキラキラに描いて、で今日可愛いポニーテールしてたので、ポニーテール、シュシュとポニーテールを、ポニーテールとシュシュで描いてみました。ありがとうございます、かわいく。どうですか。どうですか、私よく顔丸いですかね、結構。顔丸いっていうか、まあぷっくらしてて可愛らしいなっていう感じなので、可愛らしい。そのお目目のパッチリとこのほっぺのぷっくらをちょっと意識して描きました。ありがとうございます。はい、じゃあ次、私が描いた大輝先生いきますよ。ででーん。大輝先生、これ何ですか。大輝先生って あの、はい、自己紹介するとき上水平するじゃないですか。してましたね。書いてみたんですけど、あ、上水平、確かに見えますよね。上水平には見えますけど、これ僕ですか、これ。え、ちょっと僕の特徴は前髪を こうしてみた。はい、ああ、ちょっとな、重力で。ああ、上水平してるから重力でちょっと前髪がこう前に行っちゃったみたいな。です。感じですか。なるほど、そこまで表現したってことですね。あとちょっと真面目な顔。ああ、確かに僕といえば真面目みたいなとこありますから。真面目な顔を作ってみました。しっかりと、はい、です。いいですね。二人で悩むな。ちょっと待って。誰だちょっと待って、ちょっと待って、入ってるよね。3ポイント入ってるよね。え、自信ある人。はい、はい、最後の3ポイントゲットとしたのは大輝先生だね。あ、5ポイント取りました、合計で。曽根さんが大輝先生を選んだ理由は何ですか。絵心、目のキラキラ感とか、あ、確かに、その髪のツヤ感とかかな。どこのツヤ感。髪のツヤ感かな。確かに。ああ悔しい、結構自信あったんだけどな。ありがとうございます。私はね、全然迷わなかったわ。つま先まで伸ばしたのに。はい、今日はお絵かき対決をしました。この動画が面白かったら高評価お願いします。またチャンネル登録もよろしくお願いします。お願いします。ではまた会いましょう。さようなら。